社長様、こんにちは。私はグリーンパートナーシップ株式会社のイクデアグスジュニアル担当します。アグスと呼ばれています。こちらは私は吉岡工業株式会社のイクドバイワニカです。バイオと呼ばれています。今回私たちは会話をします。テーマは祇園祭りはどうでしたか？はい、始めます。どうぞよろしくお願いします。ただいま。おかえりなさこれ、京都のお土産です。い。祇園祭りはどうでしたか？面白かったです。とても賑やかでした。祇園祭りは京都の祭りで一番上ですからね。そうですか。写真をたくさん撮りました。これです。わあ、すごい人ですね。はい、以上です。どうもありがとうございました。